お、田中さん釣れました。うん、ほら。プライベートのえ、めっちゃ寒い。気のせいですって。もう明日か明後日から4月ですよ。
かな。あ、もうやろ、ごめんなさい、もう多分。もう徳ちゃんごめん。うん。とりあえずなんかわからんかったけど合わせてみたらもうやった。お、徳永さん釣れました。うん、ほら。徳ちゃん、タモお願い、これタモ。ほんと、バレそうやもん。いや、釣った。おい。徳永さん、釣りました。あ、俺が釣りました。おいおいおい。徳ちゃん、その前で。動画撮れる？動画。GoProの。これやろ？徳ちゃん、閉めるやつちょうだい。持ってないと。うわ、ちょうど今携帯が倒れた。携帯取れとろ。どうすか。徳田さん、動画でお願いします。うわ、水だ。バッドコンディションで。徳田さん、どうですか。ちょっと徳ちゃんの携帯で動画撮ってくれ。ありがとうございます。この爆風の中。ありがとうございます。